プロフェッショナル仕事の流儀宮崎駿スペシャル風立ちぬの1000日の記録の見どころです。なんといってもですね、鈴木敏夫のですね、悪魔っぷり、悪い人間っぷりが素晴らしいんです。まずポニョが終わった後、宮崎駿が何もしないというところが始まるんです。1年以上宮崎駿は何もせず、他のアニメーターの部屋に行ってコンペイトをあげようとかって言ってアニメーターの手の上にコンペイトをザラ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 乗せてですね、去っていくっていう、みんな忙しそうだなって言ってまた去っていくって、こっから始まるんですよ。でも何もしないっていうので次にですね、鈴木敏夫が車運転しながら NHK のディレクターに愚痴るんですよ。俺ね、これ言ったらなんだけどポニョ好きじゃないんだよっていうふうにですね、言い出すんですね。で、何がポニョ好きじゃないかって言ったら、リサの車運転するシーンあるじゃん。宗介のお母さんリサですね。それがですね、ガーって車運転して割と乱暴な運転するシーンあるんですけど、あのシーンさ、おとなしすぎるでしょ。宮崎駿のカーアクションはああじゃなかったっていうふうに鈴木敏夫が力説するんですよ。で、このドキュメンタリー意地悪にもわざわざカリオストの人のカーチェイスのシーンをですね、そこで挟んで映像を流すんですけど、確かに宮崎駿のカーチェイスといえばアクションが激しいので有名であった。それに比べて今の宮崎駿、それに比べてもうね、枯れてるっていうか、おとなしくなったっていうかって、鈴木敏夫が愚痴るのに合わせて、わざわざ公式のですね、ジブリ映像を使うというこの意地悪なところを見せてですね、で、まあ、枯れていると、老いを感じるよっていうふうにですね、まあまあ、鈴木敏夫が愚痴ると。で、そこで鈴木敏夫はですね、宮崎駿に戦争テーマにアニメを作ろうというふうなことを、提案するんですね。もともと宮崎駿が模型雑誌に書いていたゼロ戦開発者のですね、話をですね、まあ、アニメにしようというふうに言うんですよ。なんでそんなことをするのかというふうにディレクターが聞いたら、宮崎駿がいないところで鈴木敏夫が、まあ、悪魔のようなことを言うんですけど、宮崎さん、戦争が嫌いでしょ？でもあの人ね、兵器が大好きなんだよ。兵器が大好きで戦争が大嫌い。そんな人間にアニメを作らせたらどうなると思う？苦しむよね。葛藤があるよね、心の中で。辛くて辛くて仕方がないだろうね。そしたらすごく面白い映画ができると思うんだっていうふうに言ってですね、悪魔ですよね。若返ると思うんだっていうふうに言うんですよ。結局もういつもの宮崎駿のファンタジーを作っちゃったポニョに対して、そうじゃないだろうというふうなことで、楽に作れるもんではなくて、苦しみみたいなものを与えることによってもう一回若返ってほしいってことなんですけども。